キューと肌の中に浸透させると同時にダイエット効果は高いと思います。アロハモエチャンネルへようこそ。橋口幸代です。おはようございます。今日はハワイでの朝の過ごし方、モーニングルーティンをお届けします。いつも不思議に思うんですが、 YouTube でモーニングルーティンを見るとき、皆さん寝る前にカメラを仕掛けてモーニングルーティンを撮影されてるんでしょうか。必ず目覚ましが鳴ったシーンからスタートするんですが、私はそのやり方が分かりません。なのでまず私は一度起きてカメラを仕掛けました。それでもう一度ここからスタートするという、本当にリアルにモーニングルーティンをお届けするという覚悟で今日はお届けしております。私ちなみに46歳なんですが、46歳の私はよくとても若く見えると言われます。それが特技です。その私の美容の秘訣などもたっぷり詰まっていると思いますので、皆さんぜひお付き合いいただければと思います。本当に本当にガチでいきます。なのでこんな風にダラダラした大変怖い動画がね、もうほぼこっからホラーですよ。多分ホラーですよ。ほら怖い、もう怖い、もう私よくエレベーターから夜出たりするとビグってされるんですよ。髪の毛のせいですよね。こういう感じで本当にこれ寝起きカメラ置いてもう一度寝て直後という感じなので、こういう感じになってます。で窓開けますね。ただあのパジャマが非常によれついてると思うんですよ。これ L なんですよね。 L をわざわざ乾燥機にかけてよれよれにさせてきてるという、この鼻なじみのいいパジャマ、ガーゼのパジャマ、これ無印かな、無印のパジャマを L を着ております。ハワイに来るとコンドミニアムにあのこの時滞在してるんですけど、コンドミニアムだと乾燥機にねガンガンにかけるので、まあ家でもそうなんですけど、なのでわざとヨレヨレのパジャマを持ってきてます。あのなんか新品だとショックじゃないですか。アメリカの乾燥機ってすごいパワーあるので、なので L なのでね、下のズボンもヨレヨレ、だいぶ下に腰パンになってますね。で皆さんに朝のハワイの映像をお届けしたいので、こういう感じで今日はね風がすごく少なくていい朝で鳥も鳴いておりました。海も綺麗ですね、空もね。ハワイの朝ってなんでこんな気持ちいいんですかね。いい映像が撮れて多分気分がいいんだと思います。これからまず最初に、私が朝起きて一番最初にすることは、普段はもう本当に必ず歯磨きです。聞いたことがあるんですけど、起きてすぐ歯磨きをした方が風邪とかかかりにくいらしいですよ。なんか歯の周りにいる菌が良くないんですって、体に。なのでとにかくお水をすぐ飲んだりせずに必ず歯磨きです。で、これがコスメ、ハワイに持ってきたコスメのラインナップですね。まあなんかあの本当に寝起きのすっぴんをお届けすることをお許しいただきながらご覧いただければと思います。でまず朝オイルのクレンジング、肌に優しいオイルのクレンジングサッと、今日はねオイルです。あの日によって変えます。肌の状態見て変えます。でサッとちょっと洗って、でちなみにシャワーはあの不潔って言わないでくださいね。寝る直前に私は浴びて、朝は浴びないです。それが美肌の秘訣だと思ってるので、あんまり何度もね洗ったりシャワー浴びたり水道水に肌さらすとあのろくなことはないです。なのでこうやって髪の毛もね寝る直前に洗います。だから不潔って言わないでね、洗ってる、ちゃんと寝る前に洗って寝る、これが髪の毛に一番いいと思っています。でこのあとスキンケアになるんですけど、まだ起きてない感じだと思います。でこの時の自分の肌のコンディションとか、顔がむくんでるなとか、そういうのでちょっとコスメ変えたりとかサプリ変えたりとか、ちょっとマッサージ加えたりとかってしながらケアしてますね。で
水道水で洗った後は必ずこういうスプレーのお水で肌を潤してからオフして水道水の成分取ります。これもずっとやってるので結構私の中では、あ、ティッシュがちょっと臭かったんだと思います。で、化粧水、今日は MT の化粧水をつけて、で、そんなにね叩き込んだりとかたくさん何度も塗ったりはしないです。逆になんかいろんなものつけたいのでたっぷりはあんまりつけないですね。首までしっかりつけて、と近所の工事の音が聞こえてきておりますが、ハワイの朝はどちらにせよ気分がいいというものですね。で、今こうやってつけながら自分の肌のコンディションを見て次何つけるかを考えてます。ビタミン C は必ずなんだかんだってつけますね。このビタミン C のセラムもすごくいいのでハワイには持ってきて、本当になんなら体につけることもあるぐらいの贅沢はハワイではします。で、ちょっと鎖骨のこのあたり流すとむくみ取れたりするので、こうやって少しずつ体を動かしながら目を覚ましていくという感じですね。で、このリンパをきれいに流してあげて、この時にもう顔のむくみをできるだけ取る。で、こうやってこれはもう本当に顔に記憶さすっていうこの行動を本当にずっと取ってます。引き上げて抑える。なのでこの行動ね、すごくエイジングにはいいそうですよ。自然にやってましたけど、それすごくいいんだよっていう風にお医者さんから言われました。で、これが韓国コスメのドクターペプシの美容液なんですけど、もうこれが本当に良くて、で、これ見てると面白いんですよ。青いこのジェルみたいのをつけると分かります？こうやって顔がね、わわわーって白くなってくるんですよ。これが楽しくてね、楽しいのもあるし、なんかこうプチプチプチって感じも気持ちいいんですよ。ほら、こうやって朝必ず笑っちゃうので、これを肌にこうやってなじませて、これメイクの前とかにつけても、よくもろもろする美容液ってあると思うんです。なんかメイクのファンデーションとこう馴染まずにこうもろもろってするやつあると思うんですけど、これはないです。結構たっぷりめにつけても割と色のファンデーションとも合うと思うの で、私眉毛がすごく量が多いので美容液とかがたまりやすいのでよく拭きます。やっぱちょっとね、自分のむくみが気になるんでしょうね。あと肩こりで、こういう時にちょっとストレッチ入れてみたりとかで、ものすごい次何使うかっていうのを考えてるんだと思います。その日のお肌に応じてコスメ変えてるの で、今日は多分飛行機の疲れとかも翌日なのかな、これに飛行機の疲れハワイ来て次の日とかだと思うんですけど、その乾燥疲れみたいなのを取りたいのでやっぱりオイルを差し込む。で、このオイルはキールスのオイルですね。これをひどい顔してますけど、ひどい顔になりながらも頑張って肌になじませましょう。こうやって普段自分が使うコスメいろいろ取り揃えて持ってきて、使うものと使わないものをその日によって変わってくるという感じですね。で、この時もこうギューッと肌の中に浸透させると同時に骨と筋膜に働きかけるということを毎日やっております。1年はね365日ありますから、ケアは朝と夜にしますから、そう考えると1000回近いねこの行動っていうのは無駄ではないと私は思っています。本気で考えてます。この本気で考える時間が毎日あるんです。このクリームにしようと思ってるんだけど、やっぱりこっちって多分このクリームキールズのセンシティブ用の保湿がちょっと高いものだと思うんですよ。それをやっぱり入れた方がいいかなって多分この時思ったんだと思います。
でも結局やっぱり一番好きなクリームはアルジェタルのこのエキナセアクリームっていうのが本当に好きなので、必ず結局これを使ってしまうことになるんですけど、これねスッとした感覚もねすごくいいんですよ。一年中使ってますけど、特にハワイなんかではこの爽やかな使用感ってすごくいいと思います。であとちょっとだけね肌がマットになる感じがあるんですよ。これもメイク前にはねすごく馴染みがいいので、ファンデーションとかも塗りやすくなると思います。あと本当に敏感肌よ、基本的なしすごく肌が弱いんですね。なので敏感肌のがさらにフライトで敏感肌になるので、こういうのを使ってケアしてますね。びちょびちょに顔を洗うと必ずびちょびちょにしちゃうタイプの人なので拭いて、でこの後はやっと水にありつけますね。ちょっとコントレックスという本当に高校生の頃から好きなお水があるんですけど、日本から持ってきてるのでちょっともったいぶってます。いつも本当にコップ一杯飲みます。でお水飲むのもいちいちこのラナイハワイのベランダですね、ラナイに出て飲む、全てがイベントですねハワイのね。でお水を飲んだ後は空腹のまま運動します。で運動いろいろ有酸素運動したり筋トレしたりするんですけど、必ず朝一でかけるのは EMS 筋肉を動かす機械なんですけど、この筋肉を動かす機械を必ずかけて筋トレしたり運動したりとかします。でこれは EMS あんまり意味ないっていう人いるんですけど、これね体脂肪結構減らした後筋肉が近い状況でかけるとかなり私の中では効果的だと体感してます。ダイエットのリバウンドもしづらいし、あとは筋肉がパンプするのと、あと代謝が上がるので、もう本当に痩せ終わったら使えと思ってますね。もちろんダイエット中に使ってももちろんいいんですけど、結局脂肪がたくさん乗ってると EMS が遠いので筋肉まで、なので痩せた後の維持とかにはすごいいいと思います。であとは運動量を上げてくれるので、こうやって今これお尻のトレーニングお尻を大きくしたいので、私このお尻を大きくするトレーニングは必ずかけながらやりますね。その方が非常に効果的です。で足首には重りをつけて少し負荷をかけながら、このこれだいたいね片足6分から7分ぐらい上げっぱなしにして、でこれ適当に上げるんじゃなくて、筋肉ここに入ったっていう、ここにテンションかかってるよっていうところで上げてるんですよね。でこれかけ終わった後は EMS 外してストレッチとかちょっとヨガっぽいことを日によってやったりします。もうちょっとね食べ過ぎたなとかっていう時とかは少し有酸素を入れたりとかってするんですけど、全てのポイントは空腹でやることが非常に効果的だと思っています。やっぱり食べ物からエネルギー取るよりは自分の脂肪からエネルギーを使ってほしいので、朝一有酸素や朝一トレーニングは私の中では結構マストになってます。重りを持ったりバーを上げたりするときはやっぱりちょっと糖質入れたりとかプロテイン飲んでからの方がいいとは思うんですけど、これぐらいの今日の私のぐらいの軽い運動だったら本当に食べないままやった方がダイエット効果は高いと思います。まあ、人それぞれ好きなタイミングでいいと思うんですけど、私はこれ毎朝、ほぼ毎朝かな、ハワイじゃなくてもやってます。ただここがハワイだから余計頑張れるというか、気持ちよく、これも楽しい、いつもよりも増して楽しい時間という感じですね。でこのストレッチはこれもうちょっと実は曲がるんですけど、肩甲骨をちょっとこう一回こっち側に開きたいんですよ、内側に。
後でまた外側に開く運動とかもするんですけど、ひとまず一旦こうやってやりたかったので、ちょっと背中をわざと丸めてますね。まだ眠いっていうこのあたりも非常にリアルです。なかなか目が覚めるまで時間がかかる人で、この後は骨盤を締めて首のストレッチもこれ兼ねてますね。本当は手をね両方に伸ばすといいんですけど、ヨガマットから出たくないっていうこの気持ちからちょっと曲げてますけど、これ両手伸ばすともうちょっと気持ちいいと思います。で今着てるもの、本当はウェアとか着てやるとよかったんだと思うんですけどヨレヨレの服で本当に過ごしたかったのと、やっぱりこれも乾燥機対策でヨレってなってもいいものを、強い熱が加わっても大丈夫なもので着てます。まだ眠い。こういう時何考えてるんだろうなって思い出しても思い出せないんですけど、何も考えてないんでしょうね。この後は、プロテインを作ります。このホエープロテインは日本から持ってきて普段も飲んでるものですね。何の味もついてない、本当に本当にプロテインの原末で、私あんまり乳製品好きじゃないんですよ。あとあんまり乳製品と相性が良くないくて、なのでちょっとこれは WPI って言って、そういうあんまり乳製品と合わない人にもとてもいいっていうプロテインなんですけど、ちょっと話すと長くなるので、とにかくこの WPI を飲んでいます。でここにホールフーズで買ったココアの玄米砂糖とかも何にも入ってないものを結構多めに入れて、でこれ日本から持ってきたアップルパイスパイス、これもね試行錯誤して探したんですよ。ディアノデルーカ、日本のディアノデルーカで売ってるアップルパイを作る時のスパイスなんですけど、それを入れるとプロテインすごく美味しくなります。初挑戦、ホールフーズで買ったチェリー、ダークチェリー、冷凍のダークチェリーを入れます。でこのダークチェリー種がね全部取ってあるのすごくないですか。このダークチェリーをちょっと多めに入れて、であとはブルーベリーも入れて、で氷も入れて、でこれをハイパー、あこれだ、あとこれだ、これもホールフーズで買った植物性のプロテインですね。でこれは普段は日本でまた別のプロテイン使ってるんですけど、ちょっといろんなの挑戦したいんで植物性のプロテインを入れます。でアメリカの植物性のプロテインすごく味がいいので味付けとして入れてます。あとホエーはすぐ体に吸収されて反映されていくんですけど、植物性ちょっと時間が遅いので遅めに効いてくるタンパク質という意味でも2つを混ぜて入れてます。でこのオスターっていうねコンドミニアムにあったミキサーが本当に優秀で、ただ馬力がありすぎて自力で動くっていうね、このあたりから多分面白くて目が覚めてきてると思います。で本当にこのミキサー欲しいって思うけど結構音がするんですよ。さすがだなアメリカって感じでした。ただ本当に滑らかにね粉砕してくれるので、フルーツなんかもとろっとろ、ほぼアイスですねこれね。でこれをグラスに注いで、ほらとろーってね、美味しそうですよね。もうなんだろうな、とろっとした感覚で、シャリシャリというよりもとろっとした感覚ですね。でこれを飲むにもいちいちラナイ、ハワイのベランダに出て、ラナイに出て飲む。鳥の声を聞きながらね飲む幸せです。このプロテイン結構ねなんかこんなことになるんですよこのプロテインってダークチェリー以外はほとんど日本で飲んでるものと
同じレシピなんですけど毎日飲んでるんですけど、だいたいこうなります。でプロテインの後はこうやって小分けにしても作ってきてあるサプリメントなどを飲んで、で日本から持ってきたこれね、緑茶、これねアールグレーの香りがついた緑茶なんですよ。私本当に緑茶が好きで、緑茶と抹茶はもう毎日必ず飲みます。これ飲みながらメールチェックしたり返信をしたり今日行くお店調べたりしながら少しのんびりした時間を、これもいちいちねラナイに出てねイベントですよ、もうこれもハワイのイベントで、メイクをしてお出かけの支度をするという感じです。こうやってメイクはもちろんのことなんですけど、普段のスキンケアとかダイエットとか本当にいろんなことを日々研究しながら自分のケアしてきたら、やっぱり自分で言うのもなんなんですけど、見た目が本当に若いってよくいろんな人に言っていただけて、質問たくさんいただくので、マガジンを去年から始めて、でそのマガジンがノートの方で掲載されているので、もし興味のある方は読みに来ていただけたら嬉しいです。どうだったでしょうか、モーニングルーティーン楽しんでいただけましたでしょうか。そろそろ現場の橋口さんにお返ししたいと思います。何かお話があるようですよ。高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。最後までご覧いただきありがとうございました。